何とも言えないですけど、ここのところ、まあ、サビですね、まあ、A、大きな A と大きな B しかない歌ですね。だからどんどん繰り返しになってしまうんですが、 Winter, Spring, Summer, Fall、 これ何言いたいのか、ウィンターやっぱりねダウンしてる人なんだからね、うん、それ励ますって感じでしょ。 Oh であなたが呼んでくれば必ず行くよってね、いうことです。で、I'll be there ああとかやりますけど、普通にまあなんていうんですか、あんまり、ここのままで終わってもいいと思いますよ。And I'll be there. You've got a friend. これ3度の音で終わりますね。だからなんかすごい柔らかい感じですよね。そうですね。You've got a friend.なんかこうやっぱり続くんだよね。あのなんかオペラみたいにバーッと終わんないからね。あのすごく、あるいはゴスペルみたいにかーって感じでもないので、そこが大事かなというふうに思っています。 You've got a friend、 柔らかい、だから続くんだよまたね。 When you're down and trouble and you need some love and care and nothingNothing is going right. まあね、あんまり上手ではないですけど。Winter, spring, summer, or fall. All you have to do is call, and I'll be in there. You've got a friend. こうちょっと。これでここで終わりか、ここで終わるか、ここで終わるか、あるいはこう、ああで、ああまあこうなんかちょっとそれどうですかね。この和音肉はかっこいいですけどね。それをちょっと研究してみてくださいっていう感じです。はい、でした。もう一曲やったのは、ラブミーテンダーですね。まあ G で歌ってもいいし、まあかっこいいって感じですよ。Love me tender, love me sweet, never let me go. まあその後も同じね。You have made my life complete, and I love you so. でこの後、ドッペルドミナント。Love me tender. かっこいいですね。Love me true。 ちょっと調律がひどいね。 Love me tender, love me true。 これこうなりますね。 All my、 それでこのスバルの終わりみたいな、お涙ちょうだい。 Dreams fulfillFor my darling、 ここもドッペルドミナントってきます。 For my、 こうきますよね。ちょっと低い時が早いですから、ね、とピアノがひどいですね。これね、これよくちゃんと歌うことですね。 Love me tender, love me trueAll my dreams fulfilled. For my darling, I love you, and I always will. かっこいいよね。もうこれは最後の終わった時、3番の時ですかね。まあそういうふうな感じで、プレスリーのように歌う必要はないし、まあそうには歌えないと思います。柔らかい声でいく。で、まあ G で歌うのも一音下げて F で。この子が柔らかくなりますね。
Love me tender, love me sweet, never let me go. Go ですね。10母音です。ラ、なんか、ラミ、あれ？ラララ。ラミ tender, love me true. All my dreams fulfill. こういう感じ。結構 F もいいと思いますよ。For my time. ちょっとわざとやってます。I love you. And I always will. こう、ピアノがひどいな。調律しないと。これだけのことなんですね。ちょっと音的に。歌ったりちょっとずらしたりしますけど、あんまりもうちょっと丁寧に。ああ And I always will。 これ意外と難しいですよ。まあ、ドで言えばドシラシドですね。 And I always will。 これ誠実に歌った方がいいですね。 And I アンドアイと言いながら難しいね。アンドアイオーウェイズウィー。ちょっと頭なんか G が残ってるかな、俺。まあ、そんなことを研究しながら歌っていただくといいと思います。誠実に歌うといい練習になります。プレスリーの真似をしないようにお願いいたします。